子供の頃から、いつも近くにいてくれたよね。まさかあんたをこんな風に好きになっちゃうなんて。そんなつもりなかったのにさ。子供の頃って言えばさ、ねえ、覚えてる毎年夏になると、ビニールプール出してきて、二人で水遊びしたじゃない <laughs> 水鉄砲で水かけ合ってさ。でも、 あの頃からあんたって優しかったんだよね。私は全然お構いなくそこら中攻撃したけど、あんたは私の顔は絶対攻撃しなかったもんね。それで、いつも私の勝ちにしてくれて。まあ、勝つまでやらなきゃ気が済まない太ちだから、私相手じゃやむを得ないか。<laughs> 私の性格、悟られすぎてるもんね。 だけど、その割に私の気持ちには鈍感なのよねねえなんでなのでもまあ今思えば私も自分の気持ちに鈍感だったかもね私いつからか気づかないうちにあんたが気になってたんだよね合コンした時 あんたが他の子と話してるのを見て、なんかすっごく嫌な気持ちになったけど、でも、それは兄貴を取られちゃうような感覚なのかなぁなんて、勘違いしてたよ。まさか恋だなんてわからなかった。だって、私今まで男の子と付き合った経験ゼロなんだもん。あんたが私の初恋の人。幸運に思えよ。 そうそう。私ね、今新しい絵を描いてるんだよ。なんだと思うあんたのまぬけずらした鼻ちょちん付きの寝顔の絵。な <laughs> んては、ね、<laughs> 嘘よ。私が風景以外のものを描くのって、あんたが初めてなんだからね。だから、あんたの寝顔を描くことにしたの。 この間、その寝顔をつくづく眺めてたら、なんだかとっても愛おしいっていうか。なーに、笑わないでよ。ほんと、優しい気持ちになれるんだよね。だからつい帰っちゃった。まだ途中だから、完成したら見せてあげるね。これはすっごい傑作になるよ。だって、 私の全魂注いでるもん。大好きだよ。